せっかくのツーリングなのに、なんで雨降るかな。あー、なんか楽しいこと考えよう。楽しいこと。この間の招き猫作戦、楽しかったな。なんかいろんな人いたし、ロンドの新曲、春の嵐だっけ。なんか新しい感じしたし。今私は嵐の中、揺れる小舟なんちゃって、はあ、ロンドとのコラボもほんと楽しかった。海は広いな、大きいな、またコラボしたいが誰とする。始まりはワンステップ、ツーステップ。君は清らかにスリーステップ、フォーステップ。ダンス、儚きは舞い姫たち。健やかに舞い踊ろう。舞い上がれ。順調これなだけじゃないから、またコラボ？しかもその相手が海外の人ってどういうこと？それがさ、ちょうどアメリカにソロ旅行行く予定があって、よさげな現地の人のアカウントにいいねってして、オフ会で会って飲みに行って、2軒目にクラブ行って踊ったらコラボ決まった。そんなざっくり。リカ、英語なんて話せたっけ？話せるよ。 I love you。 レッツコラボレーション。まあ確かに言葉が通じなくても笑顔と音楽があれば気持ちは通じるよね。 I like apple。 で、相手はどんな人なの？この人。ローラブラッドリー。え、知ってるの？逆に知らないの？今世界中で話題のトラックメーカーでしょ？そうなの？すごい。ローラ、うちらと同い年なんだよ。そうなの？へえ、同い年なのに世界で話題ってかっこいいね。よく見たらフォロワー数もものすごいし、スケールが違うわね。そっか、ローラってすごかったんだ。作った曲聴かせてもらったんだけど、確かにめっちゃ良かったんだよね。すごいね。まったく理科ってさ。でね、でね、ローラにこの動画見せたの。え、私たちのライブ映像？これ見せたら見たことあるって。私たちのこと知ってたらしいよ。ローラ興奮しちゃって、メイクアソングウィズミーって。メイクアソングウィズミー。一緒に曲を作りたい。Nice to meet you。 これでいいのかな。えっ、はあ、ローラ・ブラッドリーと私が一緒に作曲。待って、こ
ラボだけでもパニックなのに、シンガポール行った時も全然ダメだったし。沙織、落ち着け落ち着け。そりゃパニックにもなるわ。相手は同い年とはいえ海外の有名人でしょ。そうそうだよ、きっとものすごい刺激になるよ。まあ確かに一生に一度レベルの機会かもだけど、プレッシャーも半端なくない？だって、すごい汗。ローラ、沙織が作る曲聞いてすごくいいって褒めてたんだけどな。コラボしようって言ったらすごく喜んでたし、新曲引っ提げてこれまでにないようなライブができるかなって思ったんだけど。やる。え？相手がそんな風に言ってくれてるのに断れない。私コラボやる。本当？おー、沙織対決だ。リカ、暴走したからには沙織をちゃんとサポートしようね。もちろん、サポートグッズちゃんと充実させてきたんだから。じゃん、初めての英会話タッチペン付き。タッチペン付き。なんだこれ。あ、大丈夫、私だってローラと同じようにずっと曲作ってきたんだ。同じくらいうまくやれる。やらなくちゃ。沙織は図書館だって。今日は英語の勉強？ローラとの打ち合わせ明日だもんね。うん、なんだかんだやりきっちゃうのよね、沙織は。やると決めたら全力で。うん、まあその全力が問題になる時もあるからね。イングリッシュはペラペラですか？これからペラペラになるし。うん、何書いてるの？定型英会話文書かなきゃ覚えないから。それ実際に話せるの？沙織、英語はノリだよノリ。私打ち合わせ一緒に出てあげようか？リカが横にいたら打ち合わせに集中できないでしょ。平気、一人でできるよ。私がやるって決めたんだもん。1回目の打ち合わせは英語の勉強不足でうまくいかなかったけど、次こそうまくいく。ハロー、ローラ。 I put a melody on Laura's sketch. No, no. I wanna listen to a sketch that you think is cool.
違うって言ってたのは分かった。これじゃダメってことだ。もっとかっこいいの、もっとかっこいいの。 I put a new melody on Laura Sketch. Maybe I wasn't able to get my idea across. What I want to listen to is your sketch. My sketch! My sketch, my sketch. Laura に笑われないような、マイスケッチ。Sorry, thanks for the sketch, but you need to relax. How about we just have a chat today? I'm actually into old Japanese music recently. I have some records up in my room. They're super cute. What kind of music do you like, Sorry? I like... okay, okay. We can take our time.書の山増えたね。うん。何？何ってどうしたのその顔。寝てないの？昨日の打ち合わせがめっちゃ長引いたとか。打ち合わせのことは言わないで。うまくいかなかった？英語ができないから。あー、しょうがないよ。次うまくできればいいじゃん。もう何回も打ち合わせしてる。なのに全然うまくいかない。これ以上向こうに迷惑かけたくないし。あのさ、沙織キャパオーバーじゃない？一回パーッと出かけようよ。1日2日曲のことを全部忘れてさ。私それくらいしかお手伝いできないけど、リフレッシュしよう。私も差し入れ持ってきたよ。じゃん、初めての英会話2。沙織、変な方向に全力出してない？英語ができなくたって打ち合わせできるよ。ジェスチャーとか表情で気持ち伝えたりとかさ。英語ができないからじゃなくて、相手がすごいって思いすぎてるからうまく話せないんじゃないの？気負っちゃうのはわかるけど、まずはリラックスして。無理だよ。リラックスリラックスって言われたって無理だよ。相手はローラ・ブラッドリーだよ。作曲のレベルだって全然違う。相手だってきっと私がダメすぎてがっかりしてる。毎日毎日何時間座っててもローラに認めてもらえるようなメロディーなんて浮かばないし、しかも英語も喋れない。帰る。寝てないからだ。すっごいイライラするし。みんなごめんね。めっちゃ寝た。怖っ。よし、沙織、今日来るかな？あの、そこいいかな？沙織！あの、昨日はごめん、爆発した。ううん、マリカたちも何もできなくてごめん。あのね、ご飯食べたら手伝ってほしいことがあるんだけど。私の日本の曲が好きだってローラが言ってたの。どんな曲が好きなのか聞いてみようかと思って。へえ、好きな曲の話とかもするんだ。そこからどんな曲を作りたいかみたいな話に発展するんじゃない？沙織はどんな曲が好きって話したの？パッと出てこなくて。ほら、最近音楽何にも聞いてないし。じゃあ聞きに行こう。
しぶりに来た。ここでいっぱい音楽聴こう。ちょっとリカ、リカってば。沙織だって音楽が大好きだってローラに教えてあげよう。ローラみたいなすごい曲は作れない。でも私だって音楽が好き。This is unlike any mermaid song I know.This is a completely new mermaid song! Thank you. I can't make great melodies like you. No! This is what I wanted to hear. Saori's melody. It's bright, cheerful, and it screams your love for music the same way I feel. Oh, but if we change this part like this...Wouldn't it give us more of the new mermaid vibe? Great! Awesome! Sorry, you smiled for the first time! That...Listen to old Japanese songs that Laura likes. I also came up with this kind of retro feeling. This is gonna be an awesome song, Saori. Let's enjoy music! Yes, yes, Sai and Go! 到着!楽しみですね。なんかすごい人とコラボしたらしいじゃない。なんとあのローラ・ブラッドリーとコラボしたんだよ。ローラ・ブラッドリー、有名な方なんですか。そうなんだよ。フォロワー300万超え、海外のアーティストさんにも曲提供してる超ビッグネームなトラックメーカー。へえ、そんな大物とコラボなんてよく取り付けたわね。だよね。どうやって知り合ったんだろう。新曲いくよ。Dear my friend。
無理もないよ。あんなに盛り上がったもんね。サオリが壊れた。ああ、リカが振り回すからだよ。いきなり相談なしに海外のコラボ取り付けてくるのやばいっしょ。反省してるって。ほんとごめん。いきなりローラとコラボなんて大変すぎたよね。ちょっと暴走しちゃった。前踊りながら謝ったけど。踊りながら謝った？もう一回謝る。ほんとごめんね。いいの。え？めっちゃ楽しかった。サオリ、サオリもマーメイド色に染まってきたか。なに、マーメイド色って。もう熱い、熱いって。よし、じゃあまたみんなが上がるコラボ先探さなきゃね。早速なんだけど、インドネシアのトラックメーカーさんに面白い人がいてさ。そうは言っても、次は事前に相談してよ。はいはい、分かってる分かってるって。Look forward to what kind of story it will be. See you next time!